皆さんこんにちは。岩手の聖火司教ネクスワムがお届けしています。よそいも新たに新登場ということで、月1価格変動ランキングとして今月も紹介できればと思います。それでは2023年7月の価格変動ランキングベスト5を発表してみたいと思います。それでは野菜の値上がりベスト5第5位です。第5位に入ったのは小ネギになります。高値で1400円、前月比プラス 36.2% でした。続きまして、値上がりベスト5第4位、4位に入ったのはほうれん草になります。高値で765円、前月比 39.6% でした。続きまして野菜値上がりベスト5第3位、3位に入ったのはレタスです。中値で243円、前月比 42.1% となっています。続いて野菜値上がりベスト5第2位はニラになります。中値で594円、前月比でプラス 45.2% でした。それではいよいよ第1位は何でしょうか。はい、1位は生しいたけ、中値で1510円、前月比プラス 97.4% となっています。それでは生しいたけの値動きを見てみましょう。折れ線は中値を、棒線は入荷量を示しています。このように7月下旬までほぼ中値は600円から800円の間ですが、月末で一気に1510円まで上昇していましたね。続いて今度は野菜の値下がりベスト5に入ります。第5位です。第5位はかぼちゃですね。安値で259円、前月比マイナス 43% でした。続いて、野菜値下がりベスト5第4位はごぼうになります。中値で162円、前月比マイナス 46.7% でした。続きまして野菜値下がりベスト5第3位、3位に入ったのはアスパラガスです。中値で827円、前月比マイナス 46.7% となっています。続いて野菜値下がりベスト5第2位、枝豆ですね。中値で648円、前月比でマイナス 47% となっています。それではいよいよ第1位ですね。1位はこれです。はい、レンコンですね。安値で378円、前月比でマイナス 67.5% となっていました。この値動きを見てみましょう。レンコンの値動きですね、折れ線が中値、棒線が入荷量です。このように6月上旬までは1300円台の中値だったんですが、中旬になるとぐーっと下がってきまして400円台ぐらいまで下がっていましたね。今度は果物に入ります。果物第5位はスイカ、中値で186円、前月比マイナス 12.7% となっています。続いて果物の値下がり、値上がりですね、第4位、その他メロンですね。中値で540円、前月比プラス 18.2% です。そして、第3位ですね。第3位はメロンになります。中値で540円、前月比でプラス 20.3% でした。それでは、果物値上がりベスト5第2位、2位に入ったのはぶどうになります。中値で926円、前月比でプラス 71.5% となっています。そしていよいよ第1位は何でしょう。これです。梨ですね。高値で702円、前月比プラス 241.3% となっています。その梨の値動きです。折れ線が中値で棒線が入荷量なんですけれども、梨の場合は入荷回数が4回だけだったんですが、月初で1000円台だったものは700円台まで月末の方に下がっていって右肩下がりになっていましたね。それでは今度は果物の値下がりベスト5になります。第5位、第5位はメロン、中値で540円、前月比でプラス 20.3% となっています。続いて第4位になります。値下がりベスト5第4位はその他のメロンですね。中値で540円、前月比プラス 18.16% です。そして値下がりベスト5第3位、
3位に入ったのはスイカですね。中値で186円、前月比でマイナス 12.7% となっています。そして第2位ですね。第2位に入ったのはスモモになります。中値で431円、前月比マイナス 39.6% となっています。それではいよいよ値下がりベスト5の第1位です。1位に入ったのはこれ、桃ですね。中値で756円、前月比マイナス 45.9% となっています。こちらが桃の値動きになります。折れ線の中値で、棒線が入荷量なんですが、このように、全体的に大きな変動ではないものの、最終的に中旬以降は600円から700円というところになっていましたね。さて、今月の岩手の青果市況価格変動ランキング、最後までご覧いただきましてありがとうございました。また来月ですね、どんな野菜果物がベスト5に登場するのかお楽しみに。ネクスファームのチャンネル登録の方もぜひ、気に入ってもらえましたらよろしくお願いします。